はようございます。ラスカルでございます。今日ねちょっと買いに行ったら暑すぎてもうねビール飲んじゃった。もう飲んじゃったで今日ね何を買いに行ったかっていうとまたねちょっとカレーが食べたい気分なっちゃってねインドカレーを買ってきました。もともとね他なんか作ろうかなと思って買い物行ったんですけど道中のねインドカレー屋さん見たらどうしても食べたくて買っちゃいました。なんで今からねちょっと料理を広げて食べていきたいと思います。よっしゃはい、ってことで今こんな感じで全て並べ終わりました。うん、めっちゃ頼んじゃったんだよねでね今回頼んだカレーなんですけどまずこちらからバターチキンカレー、お豆のカレー、ダルカレーですね、マトンカレー、バターパニールカレー、サグカレー、エビカレーですね。でナンの方も3種類頼んでおりまして、まずこちらから通常のナン、チーズナン、こちらがムグライナンっていうデザート系のナンですね。今日はねこんなラインナップになっておりますのでちょっと食べていきましょうかね。はい、ということでそれでは早速いただきます。そしたらまずはじめにこのバターチキンカレーね、こんな感じ。バターチキンカレー結構ねトロトロになってますね。シャバシャバ系珍しい気がする。まず見てこれ、通常のナン超でかいよいしょ、ちょそのまま食べよう。うん、甘くてうめえ。うん、ではこのバターチキンカレーにつけてね。いいよ、うわうまそう、これ最高。それではうまっ。うん、かなりねバターも効いてるし甘みも強くてめっちゃうまい、これ。うん、前にインドカレー食べた時に同じこと話したと思うんですけど、なんかインドカレーって無性に食いたくなる時ないですか。スパイスの魅力がやばい。うん、スプーン持っていくの忘れた。スプーン持ってきます。スプーン持ってきました。ルーだけ食べよう。チキンゴロゴロしてる、うまっ。うん、食べめっちゃうめえな。食べたい時に食べるインドカレー最高にうまい。はい、今ねなんとこちらの、バターチキンカレー完食でございます。ではそしたらちょっとチーズナン食べてみたいんだよね。いやうまそう、めっちゃうまそう。これチーズ伸びるかな。あーもうちょっと固まってるけど、いただきます。これ何枚でも食えるわ、何枚でも食えるちょっと次こちらのお豆ダルカレーですね、ちょっとこちらにチーズナンをつけてみましょう。はい、はい、こんな感じ。いただきます。うん、うまっ。勝手なイメージだったんですけど、ダルカレーってさ、結構ペースト状になってて、ルーもね、濃いイメージだったんですけど、こちらのお店はね、多分お豆をみじん切りにしてるのか、結構シャバシャバ。でも豆のこの繊維感っていうのかな、その食感が残ってるから、これはこれでうまいな。うん。はい、ってことで今ね、ダルカレーとチーズナン、完食いたしました。次何食べよう。でも一旦その前にこれ乾杯しますか。それでは皆さん乾杯。ではちょっと次にこちらのムグライナン単体で食べてみようかな。デザートナンとかそっち系らしいんですよね、甘じょっぱな感じらしくて。いただきます。うまっ、これは完全にスイーツだわ。うんめっ、
こちらのムグライナンはナッツとかレーズンみたいなのが入ってるわけではなくて、ココナッツが入ってる。でココナッツも結構ね正常なやつでシャリシャリ言うんですよね、食感が。これがね斬新、うまい。では続いてこちらのマトンカレーを。マトンにはなんで、マトンカレーがねこんな感じでございます。今のところ食べた3種類の中では一番粘度が濃いかな。いただきます。うん、うめえ。このねマトン臭さが最高にうまい。今回辛さは全部普通にしたんですけど、それでもねマトンは辛口もしくはそれ以上ぐらいの結構ね辛みが効いてます。やった、うん、うん、マトンカレー完食でございます。うまかった。そしたら続いてこれバターパニールってやつですね。こんな感じ、バターパニール。僕はね正直このカレーが何なのかよく分かってないんですよ。匂いはうまそうなんだよな。今食べたカレーの中でも結構比較的甘めっすね。バターがめちゃめちゃ効いてる。はい、こちらも完食でございます。そしたら続いてと、普通のなんとこちらのサグカレーですね。こちらがサグカレーでございます。ほうれん草を使ったカレーですね。ではこちらもナンにつけまして、うん、こんな感じ、ドロッドロ。うん、あ、うまい。今のところね食べたカレーは動物系の香りがやっぱ強いんですけど、このサグはねこのほうれん草の青臭さっていうのかな、それがちょっと際立ってて、またね違う味わいでこれナンにしっかり合うんすよね。うまっ、合うな、ビール合うわこれ。この独特のこの野菜の香りっていうのかな、うん、これがねスパイスと合わさるとすごいお酒に合う。はい、そしたらこちらのサグカレーも完食でございます。そしたら最後ねこのエビカレーとチーズナンでいただいてみましょうか。こちらのエビカレーとチーズナンをつけて、うわこれ絶対うまいやつ、いただきます。こりゃうめえわ。エビとチーズが合わないわけがない。うん、相性めちゃくちゃいいなこれ。こちら最後のカレー、エビカレー完食でございます。最後のこのスイーツのナンを食べていこうかな。そうだ、嫁さんに聞いてこよう、ココナッツ食べるって。だいぶラッピングするのにこぼれちゃったな。そしたらこれが最後の一口ですね。ごちそうさまでした。はい、ということで本日も無事完食いたしました。いやーねー、インドカレーねうまいよね。街の至る所にあのインドカレー屋さんってあるじゃないですか。お店の前を歩くとあのいい香りがこう鼻を刺激してきてね、どうしても無性に食べたくなる時があるんですよね。でもそれがいったし今日だったので、この食べたい欲を解消できてね、いやめちゃめちゃ良かったでございます。
ぜひね、インドカレー屋さんお近くにある方は、食べたくなったらね、もう我慢をせず食べてみてください。もう幸せいっぱいになりますから。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価お願いします。じゃあね。